ぶりだな。どうしたのこんなところで。ミサちゃんは？ロボもエンジニアのおっさんもいねえじゃん。一人なのか？二人だ。なんだ妹連れてきてるのか。小さくて見えなかったぞ。かわいい。お名前は？いくつ？名前は一個しかねえよ。おいこれ学生。私はな、お前らの倍は生きてんだよ。で、なんで他のみんなはいないんだ？無視すんな。ああ、あのエキシビションな、見てたよ。それでロボタ君は回収中で、ミサちゃんは一人で修行の旅に出た。あの子アグレッシブだね。で、お前はこのツアーに来たってことか。だったら一緒に出ましょうよ。ファイター二人より三人の方が有利だし。サポート三人もすんのかよ。望月ちゃんっつったっけ？俺たちにサポートはいらねえよ。これでも沖縄宇宙飛行士訓練学校の生徒なのよ。ハードもソフトも必要な知識は持ってるわよ。お前ら大塚なかなか優秀じゃないか。気に入った。よし、沖縄宇宙飛行士訓練商店街チーム結成だ。宇宙服でも売ってんのか。